じゃあポイント3になります。こちらヒロイン対応。これは活躍する舞台を作り、参画意識を高めると。ブランドや企業を共に育てる気持ちを加速させるというところになります。でこちら4点ございます。これも順を追ってご案内したいと思います。で弊社でいうとですね、もうママたちに活躍してもらう場をたくさん作っています。でそういったママたちには名刺を持ってもらうようにしています。で名刺を持ってもらうことによって参画意識がすごい強まります。なので中には企業様のアンバサダーとかそういう方であれば、そういったアンバサダー名刺をプレゼントするっていうのはすごい効果的かと思っています。また、2番のミーティングに参加してもらうってとこなんですけど、いいママがいてたらその人を巻き込んでミーティングに参加いただくことによって、企業様の方が考えていないそういったアイデアをくれたりとかします。なので積極的にミーティングにも参加いただけたらなというふうに思います。そして3番、過度にならない階級を作るというところです。で階級って言っても、例えばイベントとかであればリーダーとサポートスタッフぐらいの2階級ぐらいがおすすめです。というのは先ほどのロールモデルにもあったみたいに、私も活躍したあっち側になりたいわっていう図を作っていくというイメージです。でこっちの階級の上の人に対してはもちろん報酬なのかプレゼントなのか、そういったところで差別化していただけたらいいなと思うんですけれども、やはり一番のママたちのモチベーションというのは、もちろん報酬はもちろんなんですけど、役に立っているとか子供と一緒でも仕事ができるとか、そういった自分が輝けるっていうところが一番モチベーションポイントになります。そういう形で階級を作っていただければなと思っています。そして最後、生の声を聞き反映すると。でここはもうママにアンケートやインタビューを取っていただいて、積極的に声を抽出して、そして抽出した後に、商品開発やプロモーション、あと広告のポップとかに活かしていただければなというふうに思っています。はい、以上のことからですね、ママたち3000名を活性化することによって本当に強い関係が構築できるというふうに私たちは思っています。なので主婦ママがファンになればなるほど長期的に関わってくれますし、自社の宣伝マンにもなってもらうってことでも過言ではないというふうに思っています。